こんにちは。今日は愛犬シロの誕生日スペシャルです。前半はシロとのお散歩風景、後半ではシロがどのように我が家にやってきたか、誕生日が4月6日である理由も語りました。そして一番最後にシロの昔の写真も載せています。大事な家族であるシロの話、どうしても涙が出てきてしまいます。ちなみにシロの左ももの方に腫瘍ができていて、現在治療中ですので、驚かず見てくださいね。今からシータの散歩行くけど、これほらフロントラインみたいなやつしとくね。털지 못하게 해야 돼. 야. 마다다오. 시다 마다다오. 나, 뭐全然 잘해. 痛くもなんもないんだからな。ね、시다. 꾹꾹 눌러. 못 털게. まだ残っている。 구스리스테. 털지 마! 앉아서 긁는 모습이 우스꽝스럽습니다. 하루 됐네, 하루.これギューって伸びるから気をつけて。シダすごいね。싫어, 쓰고요. 15살짜리인데 난 아직 안 힘들어. 하나도 안 힘들어. 아직까지 시로는 냄새 맡는 거 좋아하고 여기저기 오줌 갈기는 거 좋아하는 15살짜리 강아지입니다. 마킹이라고 하죠. 마킹. 15년째 생일이라고 하면 이상한가? 15번째 생일입니다. 네. 아직까지 너무 건강해요. 애가 힘이 빠진 건 확실히 빠졌는데 네, 끝이 없어요. 내비두면. 네. 태어난 지 15년 된 시로 아직은 쌩쌩합니다. 사람이 올라오기에도 좀 가파른 길인데暑いよ. 뭐 싫어. 뭐 또 오카시 옷도 데려요. 声が出るっていうのは音じゃなくて。아, 소. 기관지 살쪄서 그래. 저도 이상하나. 서로서로 저도 걷지 무리가오네. 시로가 가려고 하면 데려가는 거고. 시로가 어떻게 올지. 진달 폈다. 진달 폈어, 진달. 올라왔습니다. 엄청나다, 시로. 시로가 가고 싶은 대로 가게 해야지 뭐. 시로가 정상을 안 가고. 아니야, 하기야. 가자.
벚꽃이다. 나 이 산에 벚꽃 있는 거 처음 봐. 야, 재밌는 산이다. 나도 여긴 처음 와보는 것 같아. 시로 집에 가면 굿다 바른 잖아. 와깝나. 시로가 싫어하는 곳이다. 시로 이거 싫어하는데 잘 갔네. 이놈의 킁킁은 정말. 이제 しっかりしようかやな。こっちもね。はい、いい子じゃな。はい、こっちも。はい、いいよ。思いだった。すっごい、あ、いや、似合うの、似合うよ、したん。おいで。あ、いやいや。아이 잘 해놔. ほら、見せて。に見せて。 들어와봐. かゆいな。 봐봐. じゃあ、 들어봐봐. ネタが魔女なでなでしてあげようかや。ね。ねねが魔女なでなでな。15살인데 내년엔 없을 수도 있어. そんなこと言わないでくださいね。どう？お顔見せゆくになった？うん？お顔見せゆくになった？ちょっとおいで。ほら。おや。あやしたんかわいいな。あやしたんかわいいね。 그와이네. 뭔가 すっごい 짜증나는顔してる. 今日嫌だったの？嫌だったね。じゃあ外しね。はい。はい、かゆかゆな。 15살 시로 생일입니다. 시로さんおめでとう。シータおめでとう。シータ15歳おめでとう。すごいね。シータはスーパーワンちゃんだね。かわいいよ。シータいい子だよ。じゃあケーキ食べようか。 선물은 진짜 시로니 似てないんじゃない? 昔の方がもっと似てた気する。 시로 너 닮았는지 보자. 写真撮ろう。シータと一緒に。 기다려. 시로 닮았나? これちょっと硬い。硬いよ結構まだ。何でできてんだろう。さつまいも買ったかな。난 시로가 시로 얼굴 먹는 거 보고 싶어. あげようか。こうやってほらここ。 걔가 생일이라고 이런 자기 이 케이크는 얼마야 이런 거? 시로가 시로 먹는다. あ、ちょっと顔に入ったよ。 야, 시로 눈이 시로 눈 없어졌어. あ、はいはい。美味しいね、シータ。おいしい。今日半分、明日半分にしようか。 시로 얼굴 주면 안 돼? 시로한테? 소리야, 이따. 上だけこうやって。 어. そしたら明日は寂しいやん。これなんだよ。変なの。すいません。시로가 지금 다 뱉어요. 何の匂いもしないな。さつまいものはずだけど。シータお誕生日おめでとう。ほら、シロ15歳おめでとう。あ、嬉しいね今日ほんと。なんだよなこれ。 시로 생일이다 완전히. 生日だもん。 알았어. シロ誕生日おめでとう。15歳生きてくれてありがとう。シータンさ、もう中学3年生だよ。 소? 15歳だもん。 뭐 이까 교와. 何取るの? 아니 너 너무 많이 먹으면은 설사할 수도 있잖아. 엄마가 시로 치킨도 준비했나 봅니다. これも作られたもの? 소미딸. 夢用で特別作られたのか。あらら。
시킨다요? 싫어. 우와. 땅바닥에 내려놓을 거잖아. 싫어. 네 자리로 와서 먹자. 그러니까 여기다 떨어뜨릴 텐데. どんな味するんだろう 重い音する. 숨기면 안 되는데 이거는 고나가 다 떨어져서 숨기러 간다. ちょっとこう나눠 줄까? 씹었어. 됐어. 응. 와, 진짜 고기인가봐. 민치네. 後で片付ければいいからな。 마,後で 갖다 줄게요. 마, 시로가 라이네니 뭐 그래 食べられるか?どうだろうね。 それより今日蹴りするじゃない?お腹がね、何事もだって犬用を買ってんのに下痢したら意味ないじゃん。 크림다까라 유제품 다시 인후용이어도 유제품인데 너무 많이 먹으면 그렇잖아. 장이 약하니까 특히 나이가 있어서. 와, 오이시소나 치킨. 치킨 와 이꾸라다? 5000円ぐらいだったかな。 두 개. 高いね 맥도날드에서 우리 사 먹는 거보다 비싼 거 같아. 그래, 다 食べ 청소해. た。 다 청소해. 食べたな。シータンが15歳になりましたね。先にインスタグラムの方で15歳の誕生日っていうことで、シータンがどうやってうちに来たのかとか、なんかシータンとのエピソードとかね、そういうの語ってくれたらいいですっていうことがリクエストいただいたんで、ちょっと話そうかなって思います。 우리가 시끄럽게見えるのはちょっと쇼파가壊れてそしてママがなんか座布団やってるからです。もともと私座高高いわ。そうだね。足短いんだ。これちょっと子供いたよ俺。ちょっとだ。ピカチュでも 余計子供じゃない？ 시로와 제가 데려왔습니다. 왜냐면 저희 현장 사무실에서 제가 키우려고 제가 제 멋대로 산 진돗개입니다. 그것도 4월 6일 날 데려왔습니다. 15년 전에. 違うんですよ。私は覚えてるの、お父が連れてきたのは5月の9日だったの。 아, 쏘? でその時にね、そのおばさんのとこから買ったんだけど、そのおばさんが生まれてから40日ぐらいですって言ったらしいんですよ。だからじゃあ4月ぐらいだけど、4月のもう頭とかもしかしたら3月の末かもしれないけど、シロって名付けたから、じゃあ覚えやすいように4月6日が誕生日にしようっていうことで誕生日にしました。 아, 쏘까. 왜냐면은 이제 현장 사무실에서 이제 출근하면은 그때는 이제 현장 사무실에 왔다 갔다 걸 때였으니까 개가 한 마리 있으면은 사무실도 지킬 수 있고 뭔가 좋겠다라는 생각에 데려왔죠. 이제 조금 어리숙한 생각이었는데 本当にそうですよね。だから大反対しました。事務所でね、じゃあ休みの日はどうするの、連休の時はどうするのって言ったら大した答えもないんですよ。何にもだから責任がないまま、ただいたらいいなっていう理由で買おうっていうから、じゃあその事務所だって永遠じゃないから、もう 2,3 年でその事務所がもう畳む終わるっていう時に、その時じゃあその犬はどうするのって言ったら、その時は何とかするって、もうね、普通にペット飼ってらっしゃる方は信じられないですよね。しかもその事務所で飼うって言ったって信じられない環境ですよ。本当そんなかわいそうなこと絶対できないって言って大反対してたんですけど、その大反対を押し切って買って、でやっぱりうちに連れてきたら可愛くて、じゃあうちで迎えようって、そういう風になりました。 でも今は白がいいんでしょ?今は結果的に私たちが預かれる環境だったから、飼える環境だったからよかったけど、誰も飼えない環境で事務所でただ飼ってたら本当にかわいそうなただ一匹のワンちゃんだったよ。 そうだね. 아나타가 시로를 구해준 거야. だからでしょ? まあでも15年間まあ元気にいたからね、何の問題もなくて、もちろん痛方とかはあったけど、まあいいじゃん。16年間あるかな。泣いちゃう。なんで泣くのなんで泣くの?泣かないで。今日はシロの誕生日だから。なんでシロがケーキ言ってるから泣かないで。シロも泣くなって言ってるじゃん。なんで泣くのいきなりまあシロのこと考えるとママ泣くよ。まあ本当にシロが幸せに生きているからまあいいと思います.僕も. 제가 봤을 때 엄마는 시로를 너무 좋아해가지고서는 시로가 껌딱지처럼 또 따라다니고.
근데 요즘에는 시로가 힘도 떨어지고 부쩍 이제 좀 약해진 모습이 보이니까 でもすごい元気じゃん。 저 괜찮. 난 왜 우는 거야? 鳴き声をちょっと取りたくないから、もしかしたらこれから字幕だけ、私の言葉ちょっと字幕だけになってるかもしれないけど、わーい万歳15歳おめでとうみたいな、それだけにはならないじゃん。なんか嬉しいけど切ないって、なんかちょっとそういう気持ちがさ、 쓸쓸한 감정은 난데 15歳だから もちろん14歳でも13歳でも毎年毎年すごいすごいってこう祝ってたけど、なんか15って一つのなんか節目みたいな感じじゃん、ちょっと。 そうだね. 15, 20와ほとんどないから. そうだね. 시로의 기침소리입니다. 저는 생각하는 게 확실히 시로도 15살이고 아직은 건강하지만 솔직히 말해서 1년이 안 될 수도, 뭐 1년이 넘어서 갑자기 안 좋아질 수도 있기 때문에 これから夏、もう5月とかになったらもう暑いし、その時からどんどんまたちょっと変わってくるからね、毎年だけど。 그치. 그때 또 확 늙어버릴 수도 있고 そうそうそう。 강아지의 1년은 사람의 막 7년 같다고 하니까 어느 정도 마음의 준비는 해놔야 돼, 마마무. それで日本だとさ、15歳ってもう長寿だからね、表彰されるの、もう表彰状ももらうの、こういうの。 聞いた. それがさ、韓国ではないのがちょっと残念だなってやっぱ思いますけど。 15년 동안 잘 관리해갖고 정말 애견한테도 주인한테도 そうだね。 정말 今もほら1日2回のお散歩大好きだし、朝は1時間行ってて、夜は20分から30分かな、それを欠かさず行っててね。でシータもさっきこの前の動画見ていただいたらわかるけど、結構走ったりも階段とか坂道とかもうすごい元気なんですよね、そうそう。だからそれがすごく救いというか、ご飯もいっぱい食べて、ちょっとねシニアになって太って逆にお医者さんからちょっと体重を落とした方がいいですねって言われてるぐらいなんだよね。そう、食欲も旺盛でさ。 잘 먹고 똥도 잘 싸고 하고 있습니다. もちろん15歳まで生きられないワンちゃんも多いわけじゃん。 특히 저런 좀 큰 そう 개들은 そうそうだね。なかなか大型犬はなおさらね、小型犬は結構さ18歳とかほんと20歳超えたってたまに聞くけど、大型犬は結構やっぱりもうちょっとね短いのかなって思うけど。 저희 영상을 보시는 분들은 아실 거예요. 엄마가 시로한테 얘기할 때만큼은 목소리가 변한다는 걸. 냐냐냐 이렇게 변하기 때문에 얼마나 시로를 아끼고 좋아하는지도 아실 거라서 아까 같은 약간 돌발 상황이 있었던 것 같고요. なんかシータのことをもうシータの誕生日の2週間ぐらい前からもう毎日泣いてた。 나한테 夜枕をね濡らしてた。 そんなこと시로가 와까로까나? 分かんなくていいよ。 그래서 특히 엄마가 시로를 위한 생일 케이크도 준비하고 치킨도 준비하고 여러 가지 했고요. 저는 어떻게 말하면은 막 그렇게 애견이는 아니기 때문에 시로한테 좀 저는 이제 엄격하게 하는 편이기 때문에 그러면 이제 엄마는 싫어하죠. 이제 워낙에 시로를 좋아하다 보니까 音楽影するんじゃなくて意地悪するとか、あとなんか足で白を扱うとか、そんなことをするときには怒るよ、もちろん。でも音もね、これでもだいぶペットに関する扱い方が慣れてきてね、最初飼い始めた時はもう全く何も分かんない状態だった、ね。 何も分かんなかった. 그러니까 사고 싶은 마음으로 사갖고 요즘은 주변에서 이렇게 애견이 된다고 하면 말리고 있어. 정말 힘들다. 돈도 많이 들고. まず散歩に行けるかどうか、散歩に行けないなら買うべきじゃないと思う、私は。 저도 시로가 15살이 처음부터 되고 나서 많이 배웠기 때문에 아마 제 인생에 두 번 다시 개를 키우는 일은 없을 것 같습니다. 네, 그럼 여러분 시로의 15년째 생일을 축하해 주셔서 정말 감사드리고요. 앞으로 종종 시로의 모습도 보여드릴 테니까 시로의 건강한 노후를 응원해 주시길 부탁드리겠습니다. 私実家で犬飼ってた時は、字幕つけときます。12歳でフィラリアでさ死んじゃったから忘れないと思うよ、あんたも。 시로のこと?忘れないよ。たまに考えると思う。俺もたまには思い出すと思う。なんかさ、私シータにいつも可愛いね、大好きって言ってるの。シータに本当に言ってるの、大好き、可愛いね、いい子ねって。そういう言葉って脳みそって結局誰に言ったかっていうことまではよく覚えてないらしくって、その言葉って結局自分に言ったみたいにこう脳みそは理解したりするんだって。だからそうすると自分にいい言葉が結局返ってきてるっていうの入ってきてるんだよね、脳みそ。そうそう。
白が可愛いねって言ったとしても、結局可愛いねだけ残るらしいのよ。だから自分が可愛いねかもしれないし、だからプラスの言葉としてすごい自分に残ってるから。자, 내가 가만히 실한테 저리 가! 라고 하는 거는 이 새끼야! 라고 하는 거 遺跡やバ나한테 ボとか言ってるのが全部自分に残ってる。だからやっぱりいい言葉っていうのは使っていかないとねっていう、そういうこと。でも私はシータンに本当に毎日伝えてるから。 저本当に 시로는 정말 고마워할 거야. 아나타니. 소리야 미토메르. 그래도 오늘 시로 생일이어서 맛있는 케이크도 먹고 산에 산책도 갔다 오고 치킨도 먹고, 그래서 정말 엄마가 가와이네 좋은 애네 라고도 말해줘갖고 정말 시로한테는 뜻깊은 하루가 됐을 것 같고요. 뭔가 좋은 꿈 꿀 것 같습니다. 네, 이럴 목적은 아니었었는데 정말 시청해주셔서 감사합니다.